今夜はこちらのマグカップを使ったお家で本格の味を楽しめる茶碗蒸しのレシピを紹介します。はい、では始めていきます。最初に、卵をマグカップの中に入れます。マグカップでできるんですね。知らなかった。ほい。で、これを混ぜます。よく混ぜた方がいいですよね、きっと。なんかそしたら滑らかになるんじゃないかな。白身をこうやって箸で割ると混ぜやすいんですよね。よいしょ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 。ほい。で、この後お水を入れます。これですね。こうやって作るんだ。あんまり作ったことはないかもしれないです、茶碗蒸し。一回だけ、電子レンジを買い替えた時に、レシピ本みたいなのついてくるじゃないですか。それで茶碗蒸しの作り方が載ってたんで作ったことがあります。今日はどんな茶碗蒸しができるのかすごく楽しみです。はい。で、お水と混ぜたら次はめんつゆですね。これも加えていきます。いい匂い、めんつゆ。いい色になってきました。はい。すごい簡単ですね。今のところ混ぜることしかしてない。これで茶碗蒸しできるんだ。はい。そして、自分の好きな具材ね、用意していただいて、今回はかまぼこと椎茸です。どうしようかな。かまぼこ入れて、よいしょ。これなんかこう茶碗蒸しね、食べた時にこのかまぼこ出てくるとピンクでなんか嬉しいですよね。で、椎茸大好き、2個入れちゃおう。よいしょ。あれ、沈まない、いいのかな。沈まないけどぷかぷか浮いてきちゃうけど、いいのかはい、こんな感じで全て材料入れ終わりました。簡単。全部入れ終えたらサランラップで蓋をして電子レンジでチンします。しっかりね、して危ない、やらかしそうちょっと待って、あれ、私手先器用キャラだったはずなのに。よし。はい、こんな感じです。じゃあ、あとはチンしましょう。はい、では最後に三つ葉を乗せて完成です。よいしょ。できました。やったー、すごく簡単。早速いただいていきたいと思います。いい香り。わー、すごいふわふわ、美味しそう。いただきます。すごい美味しい。なんでこんなに簡単なのに、なんかちゃんと、なんだろう、まあ、めんつゆも入ってるからかもしれないんですけど、なんか椎茸の出汁が効いてるような気がします。すごい優しくて美味しいです。美味しい、熱々普段、そうですね、あんまり食べないです。なんかお正月によく食べてました。おばあちゃんが茶碗蒸し作ってくれて、なんでそのおばあちゃんの味って感じがします、私の中では。なんかこれいろいろ他にも入れても美味しいですよね。
なんかうちのツワムシは鶏肉とかあと銀杏入ってました。すごい美味しいですよ。おすすめです。これこれからの季節に最高ですよ。簡単にできるし。レシピはこちら。作ってみた感想もぜひ教えてくださいね。